はい、酒好きな俺の飲酒動画始めていきたいと思います。今回は、ワインでございます。前回飲んだ、ワインの時に、まあ言った甘口のワインをね、ちょっと飲んでみようということで、甘口のワイン買いました。嬉しいワイン。こちらは、札幌ワイン株式会社。アルコール度数 8%。甘口の赤ワインですね。ぶどうの味わいを最大限に活かして作りました。豊かなアロマとまろやかな飲み口が嬉しい美味しいワインです。これね、確か350円ぐらいだ。激安。安いやつ買った。それではいただきたいと思います。ほんと安いよな。ほんとに安いわ。それでは乾杯。うん。あのね、甘いです。うん。甘口というだけあって、甘いです。札幌ワイン。札幌がワイン作ってんだな。まあ甘くて飲みやすいですね。ああ、結構あるんだな。和食に合うワイン。嬉しいワインだそうです。うん。ああ。和食に合うか。どうなんだろうな。俺もわかんない。前回飲んだ、なんだっけ。俺前飲んだやつ。コンビニで買ったやつね。に比べると、渋みがあんまりないです。うん。んで、酸味もあんまりないです。で、甘いです。ただ、なんか、これ実際、飯食いながらこれ飲んでたんですけど、何か、物足りない。うん。何か物足りない。うん。なんかね、こう、甘い。うん、甘いのは分かったんだけど、非常に飲みやすいのも分かった。ただ食事にね、これが合うかどうかっていうと、正直あんま合わないんですよ。うん。まあ、いわゆる、食事に、まあ、ジュース。そうですね。ジュース、のを飲んでる感じ。うん。なんだよな。
やっぱ何かね、足りないんですよ。足りないっていうか、何かおかしい。やっぱり、わりかし、料理にはやっぱドライな、甘口じゃなく辛口の方が合うのかもしれないですね。もしかすると。嬉しいワインでググります。嬉しいワインでググりますと、あ、1.8 リットルのやつもあるっぽいですね。まあでもこれ、値段350円だったからな。さすがにちょっと、安すぎる。ん？ 2 チャンスがあった。嬉しいワインって知ってる？約390円っていう、あの2ちゃんのスレがあったんですけど。まあいいわ。嬉しいワイン。あ、嬉しいワイン結構ある。え？種類いっぱいあるじゃん。6種類もあるんだ。左から、赤、白、ロゼ、甘口赤、辛口白、濃厚赤だって。6種類もある。うっそ。こんな見たことない。濃厚赤ちょっと飲んでみたいね。辛口白も飲んでみたい。てか、辛口の白はあるんだけど、辛口の赤はないんだね。で、なおかつ逆に甘口の白もないんですね。なるほど。これ嬉しいワイン、これあれだわ。甘口ダメだわ、これ。辛口か普通のやつじゃないとダメ。うまくない。いや、うまくないんじゃなくて。いや、別にうまいんですけど、単品で飲む分にうまい。のわかった。ただね、料理に合わせるとね、どうにもこうにも。これはちょっと、いかんともしがたい。ですね。ちなみにロゼっていうのは、炭酸のあれなのかな？ロゼっていうのは何か知らないんだけど。何の？ちょっと待った。ロゼっつうのは何？スパークリングワインなの？やっぱロゼってスパークリングワインっぽいですね。
スパークリングワイン飲んだことない。多分。多分っていうか、多分スパークリングワイン。だと思うんですけど。まあいいや。札幌のサイト行っても、ちょっと書いてないですね。多分あまりにもちょっとワインの種類が多すぎて、表示しきれないんですよね。うん、載ってないですもん。もう検索しろっていうことですね。ロゼ。ロゼで検索すると、あれ出てこない。あれ。出てこないんだけど、嬉しいワインが。ソムリエが試す。800円以下の格安ワイン、赤ワイン編。だって。ん？何これ？あ、びっくりした。何をユーザー名とパスワードを入力してくださいって。ポレール、嬉しいワイン、赤。1994年発売のロングセラーワイン。同社独自のウドの美味しさにこだわっているという味わいプレミアム製法を採用し、ブドウのアロマと天然アミノ酸によって深い味わいが出ている。アルコール度数 10%。わ、10% か。ソムリエコメント。明るいルビー色。イチゴの、いや、ラズベリーのような香りがする。酸味は結構感じられるが、ボディが軽く。今回の国産ワインの中では甘みは抑えられているタイプに分類される。なるほど。濃い口赤。ソムリエコメント。ルビー色、カシスや黒すぐりの香りがする。酸味が強いのは、先ほどのワインと共通しているが、こちらの方が若干甘さがある。ポリフェノールが多い割にはずっしりしてないので飲みやすい。なるほど。まあ今のところ俺赤ワインしかほぼ飲んだことないパターンなんで、ちょっとね。ちょっと、今度白ワインも買ってみますけど。ちょっとブログのやつを見てみましょう。あのね、このワインはね、まあ、甘口になるとね、やっぱり、ワインというよりもブドウ酒。いわゆるグレープフルーツジュース。みたいな感覚がだいぶ出てきます。うん、甘いと。まあ、それが良し悪しですね。それがいいっていう人もいれば、まあ、っていう人もいるし。難しいですね。個人的にはね、ちょっと、
ダメなパターンですね。うん。やっぱり、あくまで酒を飲んでるわけですから、ブドウジュース飲んでるわけじゃないんですよ。うん。なんで、難しいですね、これはね。ちょっと難しいです。評価が。あ、そうだ。とうとうね、今日、梅雨入りしました。うん。とうとうですね。梅雨入りしちゃいました。でね、今も雨降ってますね。ブログ。甘口の赤ワインという珍しいワイン。赤ワインって、甘口の赤ワインって珍しいんだ。あ、逆にやっぱ白ワインの方が甘口なんですかね。ブログで今見てますが、値段は400円前後とかなり安いです。個人的にはべっとり甘口が苦手で、しつこい感があるので、ちょっと飲むぐらいならいいですが、量があると悪酔いしそうな感じがあります。ただ比較的飲みやすい方だと思うので、この価格なら悪くないと思います。だそうです。あー、やっぱあれなんか。甘口の赤ワインって珍しいんですかね。なるほど。甘口の白ワインは珍しくないけど、的な感じでしょうか。未だに俺白ワインがまともに飲んだことないんですよ。いや、多分飲んだことあるんだけど、味も記憶にないんだよね。どんなのか。多分、赤ワインより酸味がないんだと思うんだけど。おそらく。でも最近ちょっと、ワインにはまりつつありますね。若干。安ワインだけですけど。でも、ちょっと高いのも買ってみようかな。高いのって言ってもね。1万円とかの買わないです。1000円ぐらいのだったら買うけど。ね。まあ、俺的にもう、俺の、ポジショニングはあれですか。安酒を、いろいろ買うっていうパターンなんで。高い酒を飲むのはまあない、ほぼないと思います。まあないですね。だって今までの俺買って、一番高いのって俺いくらのやつ買ったかな。スピリタスじゃね？ああ。飲んでねえけど。ああ、飲んだか。一番高いのスピリタスですね。500ml で1800円。高い。それはおそらく最高ではないかな。一番高いの。だと俺は思うんですけど。まあ、梅酒ですね。梅酒つけた時に、若干飲んだけど、まずいわ。まずいわっていうかあれ、スピリタスなんてあんなの。あれじゃねえかよ。ただの、アルコールじゃねえか。っていう感じです。
あのね、ワインを飲んでるっていう人のイメージっていうと、やっぱり、非常に、なんかセレブな感じ、勝手に思ってるんですけど。うん。ぶっちゃけ、別にそんなことはない。よくワインが好きな人って、ね、なんかセレブっぽい気がするでしょ。うん。でも全然そんなことはない。多分ワインが好きな人って、渋みとか酸味が好きなんだろうね。うん。おそらく。白、赤、あれこれ迷ってしまって選ぶ時間がないと焦る前に、ロゼワインというチョイスがあることをも忘れなく、ロゼワインのいいところはズバリ、料理に合わせやすいこと。フルーティーで軽やかなので、赤ワインの渋みやロゼワインの酸味がちょっと苦手。違う、ロゼワインじゃ、白ワインの酸味がちょっと苦手という方にはおすすめです。なるほど。特に赤ワインの場合は大きめのグラスに注いでグラスを軽く回すと香りや風味がふわっと広がって美味しさが引き立ちます。確かに香りが広がった。こうよくこう、こうやってね。これは、ああ、なるほどね。的な感じの、ね、あれを見ます。全くわかりません。ん？ロゼかスパークリングってか、ロゼワインっていうのは何だいたい。あ、今見ました。ロゼワインとは、赤ワインと同様の発酵初期、果汁がほんのりと色づいたタイミングで引き抜き、あ、そういうことなの？もしかしてロゼワインってあれか。赤ワインと白ワインの混合みたいなやつなのか。ちょっとロゼワインググってみます。ウィキペディア。ロゼワインとはピンク色のワインのことである。あ、なるほどね。あ、簡単に言うとあれなの。ロゼワインって真ん中なんだ。ああ、わかった。なるほど。てか、そもそもちょっとそこまで知らなかったんですけど、赤ワインっていうのは、ちょっと調べてみますが、黒ぶどうを、果皮、種、ともに用いて作られるワイン。つまり、果汁の皮と、種を用いて作られると。白ワインは白ぶどうもしくは黒ぶどうの果汁のみを用いて作られるワイン。
ということはやっぱり白ワインの方がはるかに、酸味とかえぐみとか渋みとかっていうのはないでしょうね。ベルシャン。もういいや。もう、だいぶ酔っ払ってきたんですけど。もうやめていいですか。こちらは、まあ、そうだな。まあ、三つ星でいいか。ちょっと、物足りないですね。それではご視聴ありがとうございました。